こんにちは、書道家のコウです。いつもお名前のリクエストをしていただきましてありがとうございます。今日は野江さんのお名前を日本語の漢字で創作させていただきました。よろしくお願いいたします。今日は野江さんのお名前を日本語の漢字で創作させていただきました。野、この字は物事を成し遂げる力という意味があります。続いて絵、この字は思いという意味があります。また大切であるという意味も含まれています。これらのことから野江さんは高い能力を持ち、そして人々にとって重要なリーダー的存在になる人物ということで、この漢字のお名前を書かせていただきました。ありがとうございました。